戸田義彦でございます。いよいよ日本の進路を決める総選挙も今日が最終日となりました。今回の総選挙の特徴は迷っている方がたくさんいらっしゃるということです。熱い期待を持って政権交代を実現した。でも民主党十分期待通りではなかったら迷っている方がいます。だからといって自民党の政権に戻していいのか迷っている方がいます。第3局新しい政党も出てきました。でも理念や政策がよくわからない迷っている人がいます。だからこそ今日皆様に我々民主党が何を目指してきたのか、これから何をやろうとしてきているのか、改めてお伝えをして皆様の最後のご支援を改めてお願いをしたいというふうに思います。特に限られた時間です。これからの決定的な自民党と民主党との違い申し上げたいと思います。一つは経済、一つは社会保障です。経済の話からさせていただきたいと思います。ぜひ皆さん、いただき景気を超えた戦後最長の景気と言っていた頃を思い出していただきたいです。小泉さんの頃、安倍さんの頃でした。リーマンショックの前でしたから日本の経済は成長しています。アメリカの経済も好調、新興国も台頭してきた。日本も外需を中心に景気は上昇をしています。企業の収益は右肩上がりです。でもその時皆さんの給料は下がり続けていたんです。労働市場は行き過ぎた規制緩和で不安定な雇用が増えていました。いざなぎ景気を超えた戦後最長の景気と言われた時にワーキングプアが生まれ格差が拡大をしたんです。経済何のためにあるのか、経済の成長は誰のためにあるのか、そこを履き違えては私はいけないと思っています。我々が政権をお預かりをした時はリーマンショックの直後です。税収が9兆円も落ち込んでしまった中の厳しい状況の中で政権担当することになりました。でも4四半期プラス成長をさせ雇用を増やしました。大震災があります。また景気は落ち込みましたけれども4四半期プラス成長をさせそして雇用を作りました。何を言いたいのか、我々は経済を成長させるということは国民のための雇用を作ること、この一点にあると思ってるんです。麻生政権の時に今日のこの秋葉原に来るそうですが、完全失業率は 5.4% でした。今完全失業率は 4.2%、 1.2% 改善しています。今まで以上に厳しい経済情勢の中でも雇用に十分心を砕いた運営をしてきたつもりです。一日も早くデフレを脱却しなければなりません。その通りです。もう20年近くもデフレ状態から脱却で